今日、安来市の藍染め工房。Amanokoya, which is an indigo dyeing shop in Yasugi City. We're really excited and participating in today's experience. この二人、海外から訪れた観光客ではなく、県内在住の外国人です。We'll see. It's a surprise. じゃあそれを今から。実はこれ、島根県の観光情報などを発信する英語版公式 Facebook のライブ配信なんです。It feels warmer than I expected. ちょっと上がってくると。はい、OK! Squeeze! 主に英語圏の外国人に対する誘客促進が目的で、2人は英語で藍染め体験をリポートしました。Oh, wow! Oh, I like that. Oh, this is cool! Oh! 決まった、決まった。常に藍染め教室はライブなので、そういう意味ではそんなに変わらないですけど、伝わればいいなと思います。一方、松江では観光客向けに新たなグルメが誕生です。これ見て、パッと見てシジミだと誰も思わないでしょうけど、持って帰るっていうのはすごくいいですよね。松江市の上定市長が味わうのはコーヒーではなく、テイクアウト専用の宍道湖しじみ汁です。松江といえばしじみのイメージですが、提供されるのは旅館や飲食店など、観光客が気軽に味わえる場所が意外にありませんでした。で、せっかくこうイメージとしてあるのにもかかわらず、食べられる場所がないって非常に機会損失でもったいないなというふうに考えましたので、皆さんに気軽に食べていただける場所を提供することからスタートしようと思いました。寺島奈美さん、大手グルメサイトグルナビの社員です。民間企業のノウハウを活用し、地域活性化を図る国の地域活性化企業人制度を活用している松江市。寺島さんは去年末から市に派遣されていて、今回の企画を考案しました。観光名所の近くには、ワンハンドで食べられる、食べ歩きができるものっていうのがあるんじゃないかなというふうに思ってまして、で、松江に来た時にそれが今のところちょっとないかもっていうふうに考えまして、寺島さんはワンハンドで飲み歩きが可能なしじみ汁に着目。観光客の人通りが多い松江城大手前のカフェに協力してもらい、販売することにしました。味は地元の錦味噌を使用した白だしの家庭の味と赤だしの料亭の味の2種類。身もしっかり入っていて、飲み比べて楽しむこともできます。堀川遊覧船にも乗っていただけますし、街を歩く際にぜひ2つ飲み比べていただいて、今後この観光のですね、目玉になっていけばいいなと思っております。テイクアウト専用宍道湖しじみ汁は来月9日まで期間限定で販売されます。